富士山の麓ではキバナコスモスがようやく満開となりました。山梨県山中古村の公園ではキバナコスモスが見ごろを迎えています。先月の日照不足の影響で今年は例年に比べて開花が2週間ほど遅れました。園内の2か所の畑に合わせて500万本が植えられています。